응? 네.
今回僕らがこうやってできたので、皆さん多分本当常連だと思うんですけども、多分それ以上の実力がある方たちだと思うので、はい、頑張ってください。ありがとうございます。いいらしいです本当に。ここからはですね、皆さんに意気込みを聞いていきたいと思います。ではまずは前回大会は準優勝、ロングコートダディさんです。トップバッターで強烈なインパクトをまず残してくださったお二人。インパクトがありましたね。余韻が1年連勝というのを残っていますけれども、僅差で1点差ということも2位でした。そうですね。いやー、僕らが優勝の良かったんじゃないかなっていう。声が多かったんで。決まってるからもうこっち優勝で。Eat the fishy? Come on, Mama. Please eat it. Please, please. Come on. Come on. Mama. I don't want to pick this up. Hey, はい、タッチ。イェイ。